続いては日本共産党衆議院議員宮本武さん、よろしくお願いします。あ、どうか上に乗ってください。背が高いものですから、ね、ということです。あ、わかりました。雨の中をたくさんの皆さんお集まりいただきましてありがとうございます。日本共産党からは田村智子参議院議員政策委員長と私が参りました。私は先日の内閣委員会立憲民主党日本共産党共同提案案ですね、これは取りも直さず2年前に全ての会派がひとまずこれでいこうと合意をした案でありますけれども、その案の提案者答弁者でございました。目の前でやられた本当に悔しい衆議院内閣委員会での、まあ、彼らの動きを皆さんにお伝えをしたい、他の議員さんたちみんな参議院議員ですから、これから論戦に当たる方々ですから、私の方から衆議院のことを少しお伝えをしたいと思います。私はあの2年前の法律案を作る過程からこの運動に皆さんと共に加わってまいりました。そして一度はこれで行こうという合意が得られた、こういうことでありました。しかしご承知の通り、それがとんでもない妨害にあったまま2年間放置されてきたわけですね。今年に入って G7 までにという話が出てきたとき、改めて超党派議連が開かれた、その役員会が開かれました。私は自民党のまさに実務担当者が平身低頭頭を下げて、全ては我が党の責任だ、そのことをはっきり私の前で述べるのを聞いたわけであります。なんとか持ち帰ってこれをまとめたい、そう言って彼らは帰っていきました。持って帰ってきたものを見たら用語を入れ替えた、つまり政治の性同一性に入れ替えたり、あるいは差別禁止を不当な差別と書き換えたりというものを持ってきた。盛んに彼らが言ったのは同じなんだと、同じ意味なんだと、何も変えていないんだと、そういうことを力説をいたしました。言葉が変わっただけだと、じゃあ変えるのはその通りなんですよね。一旦政治人としたものを性同一性と変えたら、政治人には何か不都合な意味があるということを言外に語ることになる、新たな困難を持ち込むことになる、こういうことでありました。そして金曜日の内閣委員会の前夜までですね、私たちはその後出された維新国民案と合わせて3案並列で議論するということで、私も野党からの質問への答弁をちゃんと作り上げて、さあ明日の委員会を待つばかりとなっておりましたが、夜の10時半私のところに電話が入って、なんとまあ与党は維新国民と4党修正案で一致したと。4党修正案とはどんなもんなんだと見たらですね、維新国民民主案を丸飲みした中身になっていた。これはですね、全くひどい中身であって、むしろ、まあ、ここに書かれている通り LGBT の差別を増進する、つまり全ての国民が安心できるように配慮するって書いてあるわけですから、あたかもですね、性的マイノリティの皆さんが全ての国民の安心を脅かす存在であるかのような12条、これが付け替わってるわけですよ。まさにそういう存在が差別を拡大するような法案を、まあ、通すことは断じて許されません。彼らが深夜に持ち出して仕切り直せと、金曜日はやめろと、今週も一回やり直せというものをわずか午前中余りの質疑で通したのは、これを知られれば知られるほど増進法とは全く逆の差別拡大法であることがバレてしまうから、とにかくそういう名前のついた法律を作りましたよと言わんがために出してさっさと通すという、こんな姑息なやり方を取ったとしか考えられません。しかし皆さん、参議院があるんです。衆議院はそうやって逃げ切っても、これから参議院の議論をどうしても彼らはやらねばなりません。皆さんとしっかりスクラム組んで、断じてこんな差別拡大法は許さない、そのために私も力を合わせて頑張る決意を表明して国会報告といたします。共に頑張りましょう。ありがとうございます。国会報告をいただきました宮本武衆議院でございました。ありがとうございます。